1994年夏1回戦、島根代表郷の川対北北海道代表砂川北。この年春の選抜に出場した郷の川は地元の期待に応えられず、屈辱ともいえる完全試合を喫して初戦敗退。名誉挽回を誓い猛練習を積んだ郷の川ナインが再び甲子園にやってきた。9回の裏、5対2と3点ビハインドの郷の川の攻撃、粘りを見せております。ランナー2塁3塁、迎えるバッターは春の完全試合で最後のバッターとなってしまった岡下。岡下打った、打球は1、2塁間を抜けてライト前のヒット、3塁ランナー帰って5対3、2点差です。打順は1番に帰って佐古、打ちました、ピッチャーの右を抜けてセンター前ヒット、3塁ランナー今ホームイン、ついに1点差5対4。なおもランナー2塁1塁、バッターは2番の松田、バント、ピッチャー取って1塁へ送球です。おっと、ランナーはセカンドを回ってオーバーラン、ランダムプレーです。あ、この間に3塁まで進んでいたランナーが今ホームイン、郷の川ついに同点に追いつきました。大いなる証明、甲子園って何でしょうねと問われたら、そうですね、やっていたことがやれないこと、やったこともないことがやれること、少年を2種類に分けることでしょうねと答える。あの場に登場した少年たちでやった通りのことをやるという普通は一人もいないと言っていい。誰も皆甲子園が差し出した踏み絵の前で倍になり半分になりしているのだ。郷の川高校の春はまさしくやっていたことがやれなくて完全試合を喫してしまったが、夏の君たちは紛れもなくやったこともないことをやれる可能性を見事に証明した。敗色濃厚の最終回の嵐のような逆襲は目の輝き、気の高まり、不可能を可能に近づけてゆく勢い、可能をわしづかみにする勇気、それらのすべてを出して春の無念をきれいに洗い流した。勝利にこそ見放されたが、甲子園って何でしょうね。やったこともないことをやれる子にたった今変わりましたね。そういう答えを持って帰ることは何よりの収穫じゃないか。君たちは倍の大きさになったのだ。